仕入れのヒントにしてるお店、まあどこにでもあって探しやすいっていうか、とっかかりで行きやすいのはコンビニエンスストアです。なぜかというと、まあ、大抵ね今話題になってますけど24時間空いてる、24時間空いてるってことは思い立ったらすぐ行けるってことですね。まあ、それからやっぱり実際に見ながら、商品を検索すると見落としが少ないんでやりやすいと。ただ空いてる時間にね店内でピコピコやってたらちょっと怪しいんですけど、まあでも近くにコンビニありませんという人は日本国内住んでる人の場合ほとんどいないと思うんでね、店何もないんですといった場合にはコンビニエンスストア、行きます。まあ実はメリットの一つに扱い商品の数が少ないと、ね、限られた店舗の中に商品を置きますんでそういうのがあるんですけど、これ実はメリットで、ほとんどの場合 大きな店行くとね、たくさんありすぎて何を、ね、見たらいいんだか分かんないという戸惑いが出るんですけど、まあ、コンビニエンスストアだとそういうことも少ないんで、探しやすい、かえって探しやすいというのがあります。またじゃあコンビニで実際どうするのか、ね、迷った人あるいは行ってみようかなという人はね、ご相談ください。解説動画を作ります。それからドンキホーテ、ドンキホーテはね、結構いいです。で、あのドンキホーテの一番いいところはコンビニと一緒で夜中やってると思い取った時に行ける。他のホームセンターとかデパートとかね、そういう店は、まあ、10時開店とか11時からとかね、夜、7時8時までという制限ありますけど、ドンキホーテはね、基本的に24時間やってますんで、まあ、非常に行こうと思った時行ける。それから旅行者に人気、要は旅行者が欲しい商品が多いんで、まあ、旅行者に人気ということは旅行者が多い店に行って旅行者が買ってるものを見ればおのずと、商品探しのヒントになります。そのだけでね、ドンキホーテもおすすめです。それから今ね、ちょっと先の方に松坂屋見えてますけど百貨店もいいです。百貨店何がいいって、百貨店って基本的に定価販売ですから定価で並べてもね売れる、要は高くても売れる商品が置いてあるんで、まあ、そういうヒントを、見るために百貨店なんかも行きます。それからここは、今湯島の駅を上の方面御徒町方面に歩いてて、まあ、もうすぐ雨横ですけど、まあ、雨横ね、今旅行者いっぱいいるんで当然先ほどのドンキホーテと一緒です。旅行者がどんな店に覗いてるのか、買い物袋どこの買い物袋持ってるのか、そういうのを見るとね、実際に売れるものが、発見できると。まあ、いろんなツールとかね、めんどくさいもの使わなくても、見れば分かるんでね、一番やりやすくていいです。で、今オーストラリア何しろ始まったばっかりなんでね、そういういろんな分析ツールとかないです。何しろあの過去の取引がいっぱいあるから初めて分析ツールっていうね、話が出てくるんで、まあ、始まったばかりでツールも何もデータも何もないんで分析ツール作りようがないということでね、分析ツールはないです。それから薬局ね、杉薬局がありますけど薬局も結構人気、あとね、商品なんか差額が取れるのがあります。まあ、ここはね上のというか御徒町だから店がいっぱいあるのは当たり前ですけど、まあ、大抵どこの町でもね、ヒートになるような店っていうのはあるんで、まあ、探せなかったら逆にあの私が探しますんで、商品探しでね、きっかけあるいはねちょっとマンネリ化してるなという方はお気軽にご相談ください。以上 Amazon サポーター堀秀夫でした。